なんだ勝っただけかよ。ポンコツ野郎が人間様に勝てるかよ。ブランライトウェーブ発射。グランダッシャー。これでも食らえ。アニーナ先生、敵 AI のパターン解析をお願いします。攻撃目標補足。では張り切っていきましょうか。これがエアデントの力。ライディーの力を見せてやる。ゴッドバーンチェンジ。照準セット。食らえ。ターゲットはモビルスーツだ。狙いさえ正確なら外れる可能性はゼロ。こんなの扱えるのは俺くらいなもんだろうな。見えた。ド派手に決まったな。ケイ、こちらのサポートを頼む。すぐにデータを送るわ。やるぞ、イレイザーだ。掴んだ、やれる。行くぞ。決めろ、ブルーワン。お前の相手は僕とレッド5だ。相手を追い込むんだ。そこだ。
モビルスーツってやつとの戦い方はこうだ。相手の懐に飛び込む。この位置、このタイミング。全て出し切る。やらなければやられるなら味方の退避を確認。やるぞ。捉えた。撃て。やってみせる。こっちも必死なんだよ。オーラを感じない敵は逆に怖いぞ。この力制御してみせる。いけ。大丈夫だ。みんなが守ってくれた。感じるぞ、オーラの高まりを。これでどうだ。食らえ。逃がさない。うおー。対象ただ対象は引き
このタイミングで当たるか。いや当てる。いけー。当たりはしない。カミーユ、あとは俺がやる。ここで決めてみせる。特訓の成果を見せてやる。デスティニーならこういう戦い方もできる。次はこいつを食らえ。これで吹っ飛べ。ラーバル、ラーバル。カブト当時が相手だ。友軍機との連携を選択。対象は火。プロフォトンキャノンセット。発射。このカード候補者を甘く見るなってんだ。浩二さんに続くんだ。うわー！ヒーローになるんだ。生存本能に逆らわないで方向性を。みんなを守る力を。任務続行不能。